げえ色だね。明けましておめでとうございます。2026年、スムージー生活頑張っていきます。本日は1号機をいただきます。いつになく液体感が強いような気がします。わからない。生姜の感じもないですね。はい。リンゴ、でもかすかにほうじ茶的な味も、するような気がする。でもなんかなんかでも、喉越し生姜の辛みが来るような気がします。体が温まるような感じもあるので、いいと思います。はい。ごちそうさまでした。